Let's get it on now. Select and make your first pick. Let's get it on now. 10, 9, 8, 7, 6. Let's get it on now. Choose and pick the best one. Let's get it on now. 5, 4, 3, 2, 1. Let's get it on now. Good morning. First pick. Let's get it on now. 10, 9, 8, 7, 6. サグレパ対ガンツォラッチョ、この模様をお届けしてまいります。解説は北澤さん、七海さん、実況はジョン・カビラ、お届けしてまいります。どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして本日のこのスタジアムの雰囲気、もう言うことありませんね。そうですね、本当素晴らしい雰囲気ですからね、期待も高まりますよね、はい、スタジアムはまさに素晴らしい瞬間を迎えています。好ゲームを皆さん期待しましょう。今前半が始まりました。サグレパ対ガンツォラッチョ、エキシビションマッチが始まりました。今日の主審はゲイリー・デッカーさんです。ゲームの序盤どう動いてくるんでしょうか。これはオフサイドです。前線へ、インターセプト、スペースを狙います。弾いた、かろうじてクリアします。あ、強引に行きますね。バックパス、ガントラッチョボールになります。ロングフィード、シルトフィンゲ、ここで上げてくるか。サグレパクボールになります。さあスペースを狙う、絶好のパス、弾きます。ここはカロを落ちてクリアします。さあ裏のスペースを狙います、シュート、立ち上がりのセットプレーは重要ですからね。どうだ、左側は上がる。ここまでご覧になっていかがですか、七海さん。サグレパクとしては立ち上がりからちょっと受け身にはなってますけど、まあ悪くないですよね。しっかり引いて守って速攻を狙っていくゲームプランでしょうからね。前を向くことができるか。15分が経過、前半です。つながりません。アブドルマ、ここから組み立てていきます。これはタッチラインの外へ逃れます。どうだ、上げてくる、ボールはクリア。先へは進めない。
ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。サグレパクとしてはちょっと受け身になってますよね。このままだとちょっと良くないですね。さあこの位置絶好の得点機でしょう。先制点の大きなチャンスです。直接決めた、素晴らしいゴール、先制。直接叩き込んできました。正確なキックを持ってますよね。蹴る前からゴールのイメージがあったんでしょうね。さあ1対0、先制ゴールが決まりました。いやもうチームとしても個人としてもパフォーマンス上がってきてましたからね。非常にいいゴールだったと思いますね。右側から上がっていくか、ボールを奪う、果敢に駆け上がる、増えないですね。一気に前線へのボール、しかしボールはコーナーキック。これは誰を狙うのか、コーナーキック、素早いチェックでボールを奪います。スペースを狙ってきます。ボールはクリア、切り込んでいく、ボックスを見ながら、ここは自分たちの時間帯ですよね。サグレパク2本目のコーナー、どうだ、ボールが流れた、足回し、パスは通りません。シルトフィンゲン、スルーパス、絶好の位置だ、トラップからゴール、ここで試合は振り出しに戻りました。今のゴールはいかがですか。いや、いいシュートでしたよね。やっぱりああいったグラウンダーのボールはキーパーが取りにくいですからね。さあガンツラ頂点に持ち込んでいます。もう1点取りに行きたいところでしょうね。パスでつないで攻め込んでいきます。どうする、アプトルマン、シルトフィンゲン、アプトルマン、ファールでしょうか。上げる、クリア、ここで前半の終わりを告げる笛がスタジアムに響き渡ります、ね、プレースタイルの違いも見ていて面白かったですし、この後お互いの特徴を生かした戦いになると思います。ありがとうございます。さあ
前半を終え1対1同点で後半へと折り返します。さあご覧のように後半スタートしています。1対1で迎える後半、スルーパスからのチャンスでしたがこれは決まりませんでした。タイミングを見ての上がり方っていうのはやはりワールドクラスですよね。さあどのようなボールを選択するか、コーナーキック、どうだ、こぼれてますよ、噛み合わない。今のような早めのプレスはキーパーの判断が難しいので非常に効果的ですよね。ファールを取りません。さあ中央へ、アブドルマン、中央行けるか。後半6分を経過しました。ベンデラー左サイドを駆け上がる、ボールは渡る、さあ行き先はヘッド、クロスに合わせるというシュートシーンでした。シルトフィンゲ本日ワンアシストです。ここで出ましたね、受けます。さあ打てるか、その前にもあったビッグチャンス、サポーターため息が聞こえます。やっぱりこういった自分たちの時間帯に得点できるかどうかっていうのは大事になってきますからね。アブドルマン、さあ切り込んでいきます。中央駆け上がっていく、オルトマン渡ります、カットされます、前線へ、アブドルマン、さらに前線へと行きたいところ、オルトマン、さあサイドのスペースへ、とはこぼれた、まだ攻勢が続きます。またまたビッグチャンス、決定的な場面でしたね。ただ決めるべきところで決めないと相手の流れになる可能性も十分ありますからね。どこを狙ってくるのか、投げる、ヘディング、またまたビッグチャンス。この時間帯リズムがいいですよね。決まってもおかしくないようなシーンが先ほどから連続してますからね。さあサイドのスペースへ、カット、ルフシュタイン、ボールは渡る、この攻撃は続きませんでした。素早いパスで攻め上がっていきます。北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。サグレバクとしては前線の動き出しがちょっと鈍い感じですかね。縦のフィードが機能してこないんですね。さあ選手の入れ替えが激しくなってきました。上げる、さあどうだ、このバックパスはちょっと危険。さあ抜きにかかるか、スルーパス、ボールを渡る、いや強いですね、シュート、ゴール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 
アンツォラッチョ巻き返します。美しいパスワークからのゴールでした。パスでつなぎながら攻め込んで最後は落ち着いて決めてくる、今後の技術の高さも見事ですけども、なんといっても選手同士の連動が素晴らしいですよね。今日2点、さあガンツォラッチョ相棒の1点をもぎ取っています。追いついたことによって相手がちょっとバタバタしてましたからね、そこを見逃しませんでしたね。抜けるか、さあこのロングボール、当たります。もったいないシーンでしたね。でもまだ少し時間ありますから早く奪い返したいところですね。バックパス、このまま終われるかっていうようなね攻撃でしたけどもね。ボールを下げてリズムを作るか、バウアーシュタイン一気に前線へ、開いてますね。後ろへ流して、ボールがこぼれている。これはファールではない、こぼれてますよ。さあスペースを狙う、絶好の位置です。ワントラップして決める。ここで同点になってしまうというこの試合展開です。ディフェンダーに寄せられながらのシュートを放ったんですが、しっかりと決めてきました。厳しく寄せられながらもしっかり落ち着いて打てるフィジカルの強さがこのゴールにつながりましたよね。さあサグレパク、もうほとんど時間のないところでよく追いつきました。いやよく追いつきましたね。魂のゴールですよね。この諦めない姿勢は観客も感動してるんじゃないでしょうかね。そろそろ試合が終わろうかというところ、ウルバーレヒト速いボール上げてくる、これはクリアします。おー、いい形ですね。ここで後半終了の笛です。90分間で決着つきませんでした。さあ前後半の戦いが終わりました。サグレパクとしては